政与党の公約としてはね、賃上げっていうのはあくまでもお願いベースでしかないわけね。で、賃上げなんて、いくら政府が力んだところで、賃上げができる環境が整わない限りダメなのよ。だからね、公約に賃上げっていう時点でおかしくて、企業がね、賃上げ、できるような環境を経済でどうしたらいいかと、いくつか考えられますけども、一つはまあ減税ですよね。そして一つは経済を押し上げていくということですよ。そういう風になればおのずから賃上げにつながるわけですね。政府がいろいろお願いしてね、上げろ上げろ上げろと、プッシュするとしましょうか。で、経済が良くなってないのに、日本のね、未来の展望が何も変わってないのに、賃上げしろって言われても、ちょっと待ってくれって話になりますよね。だからね、もう政策で賃上げとかいうこと自体が、もうこれ、風板物なんですよ。ありえないんですよ。はい。で、賃上げを促すための何か政府ができることはといったら、一つは減税ですよね。はい。例えばですよ、消費減税ね。消費減税すると、消費、が促されるんですね。こういう時にね、日本経済を上げていくぞと。そして、消費減税するなら消費減税する。そして、日本の経済を良くするためにね、放射措置を増やすとか、そういうことをやって、大丈夫だ。日本経済これからね、ガンガン伸びていくんだと。そういう明るい未来をね、しっかりと作ることが重要なんですよね。で、賃上げってこれは賃金って上げると下げられないので、やっぱ企業としては慎重になるわけですね。これから日本経済が良くなっていくなと、じゃあそれに従って賃上げしていこうというね、経済は気というようにですね、気なんですよね。良くなりそうな気がするというね、それが重要なわけですよ。だから日本政府が今がチャンスだと。日本経済こういうふうにね、上げていくんだっていうね、経済成長のなるほどと、多くの人が思えるような、そう経済成長策をきちっと語ればですね、おのずから賃上げは行われていく。だから、なんていうのかな、これ政府マターのことを言いましょうよ。企業がするのが賃上げなんですよね。賃上げ目標、賃上げというのはね、政策だっていうこと自体がおかしいわけですよ。はい。だから、なんていうのかな、賃上げするぞじゃない、っていうかね、賃上げってずっと言ってますよね。だって、岸田さんも言ってますから、はい。で、菅さんも言ってますから、安倍さんも言ってますから、で、安倍さんが言って実際賃上げあったわけですよね。だから、賃上げ、賃上げ、賃上げって、ずっと言ってるわけだから、これ、何にも真新しさもないわけです。また言ってんのっていうね。じゃあ、その岸田、石田の時に、賃上げはどれだけされたのかと。物価上昇を上回る賃上げが果たしてあったんですかってことで、これまで言ってなくてね、今回ね、久方ぶりとか初めて賃上げっていう風に言うんだったら、なんか新しさがありますけど、ずっと言ってんだから、むしろ賃上げじゃなくって、減税しませんって出てくるんですよ、これが。こんなもので、参戦戦えると思ってるんですかね。だから、減税するから、賃上げせんだったらわかるんですよ。減税しません。でも、賃上げ決断。このメッセージ、響く大体ね、参院選って、何で戦うかっていうとね、一行のスローガンが重要なんですよ。そうでしょ。例えばね、前回の、総選挙の時に、国民民主党が、ちょっと勢力をかなり上げましたよね。あれはワンフレーズが効いたわけですよ。手取りを増やすというね。で、103万の壁とかそうですけども、手取りを増やすっていうのが、すごく刺さったわけですよね。はい。だから、じゃあ自民党って、じゃあ今回の参院選、このワンフレーズで戦うつもりですか。減税より賃上げ、減税はしません。賃上げはそれぞれ会社しろ。これそもそも政策か。減税するってんだったら政策になるのに、減税しないって政策詐欺だよね。そう、減税しません。でも会社の経営者からすると賃上げせよって。こんなもん政策とは言わない。本当に。これ政策、もうこれね、もう腹抱えてるとこ
だからね、なんでこれ、あれだけ勝負感あったの。このタイミング、このフレーズ、このテーマ、もうバシッとね、はまって、連戦連勝を、ね、ずっと繰り返してきたわけじゃないですか。で、毎回ね、惨敗、惨敗って言われたけれども、関口とかね、地蔵とかね、もうね、大波乱だとか言われていて、もう絶対負けなかったんですよね。だから、もうね、だって前回の総選挙、石破さん何をテーマにしたか覚えてます？政治と金ですからね。だってもう政治と金は終わったんだから、当時もう終わってたのよ。処罰も全部ね、済んでたわけだから、もう政治と金問題はね、もうね、一定の区切りがついたと。だから今後ね、不適切なね、政治と金でね、不適切な事件が起きないように、今後はね、こういうふうにするんだって未来のビジョンを語ればよかったのに、犯人探しをして、また二重処罰を与えたやつだからね。だからもう、だってそんなね、ここまで処罰しました、どうですか、十分ですかって言って、十分だなんて答え作るわけないんですよ。まだ足りない、まだ信用できない、これとこれとこれをしました、政治と金の問題、こうやってクリアします、信じてください、信じられねえよって言われちゃうわけだから。だから結局、答えの出ない泥沼のね、メッセージを自ら発してしまったんですよ。だからせっかくね、その岸田内閣で政治と金問題決着したんだから、ね、自分の内閣は決着したね、この問題を未来につなげていくっていうのが良かったんですよ。そして、それこそ、玉木氏が言ったようなね、ノリを増やすぐらいのことを言えばですね、まともに戦えたわけですよね。だからもうね、岸田さんは、もう戦っても勝機がない。総理総裁としてね、やっぱこの戦えないリーダーのもとでは、みんなかわいそうよね。だって石破さんのもとで戦えって言われたら、いや、無理でしょって、こんなリーダーのもとで戦えるかというのが普通だと思うんですよ。だからね、もうこれ見て、今回も無理です。これ、石破さんのステージの中ね、減税しません。でも賃上げはしろ。無理よ。もう負けが確定しているようなもんです。ただね、野党がダメすぎて、意外と自民党、議席保つっていうのが起こりうるかもしれませんですけど、それは石破さんの逃げ切りも何でもなくて、それは野党が自滅するだけの話ですからね。これ野党がまともだったら自民党これボロ負けするでしょうね。で、2030年度賃金が上がら石破さん5年後総理やってるつもりなんですかね。もうそれだけは勘弁してくれと思いますよね。はい。で、2万円給付、このね、2万円ってだとね、コロナとかならわかるよ。コロナでああいう状況でね、とにかく給付して、私はね、1100万円ずつ給付とか言ってましたけども、まあ実際10万円でしたからね。ああいう時にね、給付ってわかりますよ。だって働きたくても働けないしね、特にバイトの人なんてね、バイト行けなくなっちゃった人なんて山ほどいたわけですからね。ああいう状況では給付金の意味ありだと思います。はい。ところがですね、今ここでね、2万円給付これ、要は、減税はしませんと。はい。いうことですよね。で、なんで給付するかといったら、物価高で苦しんでる人がいるから、なんとかしなきゃいけないってことで給付するわけですよ。これね、物価高っていうんだったら、だったらね、これは、減税すればいいですよ。消費減税ですね。そう。例えば、日本保守協力みたいに、食品は高級5%とかですね。そうすると10%が5%になるわけだから、それはですね、食品、5%になったら確かにって出ますよね。食品なんかゼロでもいいと私は思いますけどね。いや、もしくはもう10%っていうのを5%にするとかね。はい。だって便利ですから、ここは。はい。数字までは下げればいいんです。経済成長率とか。で、消費税を下げるっていうことは、これ逆にね、伸びしろがあるっていうことなんですよ。もう10%スタートだと、もう上げられないじゃないですか。後ろ5%とか3%とかにしようとか、これ伸びしろがあるわけですよ。はい。
だからなんか消費税が低いのがダメだって言うんですけども、国境とか見てくださいよ。あれ止まってる？何で？だって国境とか消費税も20何パーとか。それバカらしいですよね。ちょっともはやもう上げられないじゃないですか。だから日本がね、例えば、まあ、10% まだ低い方なんですけども、3%とか5%にすればいいわけですよ。そうすればね、そこから先またどんどん